通の小学校出て中学出て高校普通科行って、その後四国の大学に2年行って、それで方向処分になりまして、その後こっちのデザイン学校行って、専門学校行って、それから朝通理系そこに行って2年行って、であとフリーランス。完成されたものってもう滅びるだけだから、次オリンピックで取り上げるぐらいのスタンスのやつが私はねストライクゾーンなんですよ。もっともっと私の世界の方の話ですれば、グループ展なんかも若い人としか参加したくないんですよ。よく業界の年寄りに言われるんだけど、どうしてお前二流みたいなやつだってやるんだよ、若い人って可能性があるじゃん、100人いたら1人ぐらいなんか出てくるでしょ、で年寄りはもう棺桶入るだけじゃん、でそういう人たちに、じゃああなたたちは一流だとかメジャーって何なのって言ったら、昔の媒体なのよ、ラジオだとか新聞だとか芝居だとか文学だとか化石だろ、そういうとこ行きたくないんだけど、私自身がもう完全にアナログの人だから、そのスタッフ次の世代の人と組めば彼らの意見組んだ方がいいじゃん。だからあなたたちが子供ができて、その子供と一緒に一蓮托生で仕事任せられる、すごいリスキーなんだよ俺にとっては。だけどその勇気というかね、なんていう可能性で、それでも絶対正解じゃん。あとってびっくりさせることなの。まずびっくりさせるのは一番簡単なの、タブーを破ればいいだけだから、卑怯なやり方だけど、タブーをおもちゃにすれば一番いいんだよ。